これから家ですぐにできるクールピックスが壊れていないかチェックする簡単な方法について説明したいと思います。まずはじめに充電済みの電池を入れてカードを入れます。ここで電源スイッチをオンにして撮影モードはオートモードにします。ここで液晶画面のカード表示を確認して数字が出ていたら電池とカードの認識は問題ありません。次に撮影テストを行います。ターゲットになりそうな被写体を置きズームのワイド端からフォーカスポイントを合わせて撮影を行います。次にズームのテレタン側で撮影を行いますが被写体が近い場合には遠ざけてフォーカスポイントを合わせて撮影を行います。次にフラッシュの作動を確認するためポップアップボタンを押して同じ撮影を行います。動画撮影についても約5秒ほどの動画を撮影して音が入るか点検します。ニコン再生ボタンを押すと先ほど撮影された画像が出ますのでピントが合っているか露出に問題ないかを確認してみましょう。この時にズームレバーボタンでピントの細かいチェックも可能です。動画についても露出や音に問題ないか確認してみましょう。ここまで確認できましたら通常撮影では問題ないと思います。清掃の方法についても合わせてご紹介いたします。この時に使用する道具についてはクリーニングキットプロ2またはクリーニングキットミニを使用します。まずはじめにブロワーでカメラ全体にエアをかけてブラシがある場合には併用してゴミを飛ばします。最後にクロスを使用してモニターを拭きます。撮影前後にこの清掃を行っていただくことをお勧めいたします。なおクリーンキットプロ2およびクリーンキットミニにご興味のある方はニコンダイレクトまたはニコンプラザでご購入できますのでお買い求めください。